行きましょう。天童さんはライブを中心に活動しているけど、ライブ以外の仕事はどう思っているんだ？私はライブパフォーマンスでファンの皆さんに楽しんでもらうことがアイドルの本分だと思っています。ですがトリエルの知名度が上がるのなら、苦手な仕事に挑戦することもやぶさかではありません。仕事でもこれはやりたくないという線引きはあるのか？明確な線引きはありません。今までしたことがなかった水着グラビアも星見プロに来て解禁しましたし。あの時は苦労をかけてすまなかった。気にしないでください。マネージャーさんのことは信頼していますから。マネージャーさんが取ってきた仕事なら間違いはないと信じています。そう言ってもらえるのは嬉しいが、責任重大だな。実は天童さんに新しい仕事のオファーが来てるんだ。それは私の苦手な仕事ということですか？苦手かどうかはわからないが、かなり大変な仕事だ。ただ俺はこの仕事は天童さんに似合っていると思う。天童さんは毎年横浜で行われている若い女性向けのファッションショーを知ってるか？はい。毎年数万人の観客を集める国内最大規模の。もしかしてそのショーに私が出るんですか？そうなんだ。天童さんにファッションモデルとして出演してほしいというオファーが来たんだよ。国内のトップモデルが大勢出演する大イベントだ。モデル未経験の天童さんには荷が重いかもしれないが。そうですね。でもこれはチャンスです。私の出演はトリエルのいいプロモーションになります。ファッションモデルは未知の体験なので、うまくやれるか分かりませんが、やるからには全力を尽くします。アイドルだから下手でも仕方ないなんて絶対に言わせません。トリニティエールの、いえ、星見プロの代表として立派にモデルを務めてみせます。俺もできる限りサポートするつもりだ。大変だと思うが頑張って成功させよう。はい、頼りにしています、マネージャーさん。というわけで今日からモデルのトレーニングを始めることになったんだが、ただでさえ毎日ハードなダンスレッスンをしているのに、さらにモデルの練習までするのは大変じゃないか？ですがアイドルとして歌とダンスのレッスンを削るわけにはいきません。それに体力の限界までトレーニングすることには慣れています。心配はいりません。体力の限界までやることに慣れちゃいけないと思うが。ファッションショーに出ることを優とスミレに話したら、二人ともすごく喜んで応援してくれました。二人の期待を裏切らないためにも、どんなに過酷な練習メニューでもやり遂げてみせます。意気込みは分かったが、無理はしないようにな。それで今日はどんなトレーニングをするつもりだ？モデルで大切なのは美しいウォーキングです。そこでユウがあれを用意してくれました。ハイヒールと大量の本。モデルといえばかかとの高い靴は欠かせません。ハイヒールで颯爽と歩く姿はかっこいいですよね。私もそんなかっこいいウォーキングに憧れますが、私は普段かかとの高い靴をあまり履かないんです。ハイヒールでダンスを踊ることはまずないからな。そこでまずはハイヒールに慣れるところから始めたいと思います。ハイヒールを履いて頭に本を乗せ、落とさないように歩くことで美しい姿勢で歩く技術を身につけます。というわけで狂気に使えそうなほど分厚い辞書を頭に乗せて歩いてみたいと思います。本を鈍器に例えるのはどうかと思うが、最初はもっと薄い本にした方がいいんじゃないか？大丈夫です。体感には自信があります。辞書の 2,3 冊くらい頭に乗せて軽く歩いてみせます。そんな、何度挑戦しても一歩も歩けないなんて。こんな低たらくでは応援してくれたユウとスミレに顔向けできません。慣れないハイヒールだから仕方ないさ。意地を張らずにもっと薄い本でやり直したらどうだ？嫌です。私は負けたくありません。
トリニティエールのセンターである私が辞書ごときに負けるわけにはいかないんです。天道さんは一体何と戦っているんだ。仕事を受けたからには中途半端は許されません。ショーまでにモデルウォーキングを体得してみせます。今日から毎日辞書を頭に乗せて特訓です。これは苦労しそうだな。体のラインを意識してこんな感じかしら。にか違うわね。すん、これもなんか違う。何をしてるんだ。あ、マネージャーさん、いつからそこに。さっきからずっと見てたよ。自分を見つめてブツブツとつぶやいていたようだが。自分の姿に見とれていたわけじゃないですからね。私はナルシストじゃありませんから。もう見ていたのなら声をかけてください。恥ずかしいです。ひょっとしてポージングの練習をしていたのか。はい、ファッションモデルはランウェイの途中で立ち止まってポーズを取りますから。私にはどんなポーズが似合うか研究していたんです。でも実際にやってみると難しいですね。どうすれば自分をより魅力的に見せられるのか、考えれば考えるほど深みにはまりそうです。それならアイドルの経験を生かしてみたらどうだ。自分を魅力的に見せるのはアイドルの基本だろ。アイドルの経験ですか。そういえばグラビア撮影では好きな顔の角度やよくやる定番のポーズがあります。グラビアで自分を綺麗に見せる演出はモデルのポージングでも役に立つかもしれません。そうだ、その通りだ。それにダンスで鍛えた表現力やアピール力もポージングに応用できるはずだ。天道さんにはアイドルとして培ってきた技術と経験がある。それを生かすんだ。アイドルの経験を生かせばプロのモデルに匹敵するパフォーマンスができる、そういうことですね。わかりました、ありがとうございます。アイドルの経験を生かしてモデルを必ずやり遂げます。頼もしいな。これなら明日のモデル事務所との合同練習も期待できそうだ。プロのファッションモデルと一緒に練習できる貴重な機会ですから、しっかり勉強してきます。アイドルでもプロのモデルに引けを取らないことを証明してきます。ただいま戻りました。お疲れ様。モデルとの合同練習はどうだった。そのことでお話があります。お願いします、今日から私の練習時間を倍にしてください。急にどうしたんだ、何かあったのか。今日モデルの皆さんのウォーキングを生で見て自分の未熟さを思い知らされました。アイドルの経験があるくらいでファッションモデルをできる気になっていた自分が恥ずかしいです。私なんてウォーキングどころかよちよち歩きです。全然お話にもならないレベルです。そこまで自信を失うなんて一体何があったんだ。私はランウェイでいかに美しく歩くかとそればかり考えていました。ですがウォーキングはただ歩くだけじゃないんです。ショーには意図やストーリーがあって、モデルは限られた短い時間の中で身振りや歩き方だけでそれらすべてを表現するんです。それがどれほどハイレベルな技術か実際に目の当たりにして痛感しました。そんなにすごかったのか。俺の方こそ何も知らなくてすまなかった。それだけじゃありません。グラビアの要領でポージングをしたらきつく叱られました。それは自分を魅力的に見せるポーズでファッションをアピールするポーズじゃないって。ファッションショーは服が主役なのに私は服よりも自分が目立とうとしてしまった。最初から私は何もかも間違っていたんです。今までの経験が通用しなかったことがそんなにショックだったのか。何より悔しかったのはトリニティエールも大したことないわねと笑われたことです。私が悪く言われるのは構いません。私の努力が足りなかったのは事実ですから。でも
そのせいでトリエルまで、ユウやスミレまでそう見られるのは我慢できません。トリエルのリーダーとしてこのままでは終われません。お願いします、私の練習時間を倍にしてください。モデルを一から勉強し直して、この仕事をきちんとやり遂げたいんです。完璧を目指す意識の高さは天道さんの長所だ。自分の仕事にそれだけプライドを持っているんだ。だがそのせいでこんなに思い詰めて、天道さんに似合うと思って安易に引き受けた俺の責任だ。分かった、練習時間の延長を認めよう。ただしそれには条件がある。条件ですか？それは何でしょうか？まず無茶なトレーニングは絶対にしないこと。それから夜遅くなるときは練習に俺を同行させること。ですが仕事でいつも忙しいのに夜遅くまで付き合ってもらうのは。ほっとくと天道さんは体力が尽きるまでトレーニングするだろう。俺が一緒なら無理はさせないし、もしエネルギー切れで気を失っても寮まで連れて帰れるから。え、それはマネージャーさんが気を失った私を部屋まで運ぶということですか？マネージャーさんが私をおんぶしたり抱っこしたり、それはちょっと。おいおい、変に取らないでくれ。とにかく俺もできる限りサポートするから、ファッションショーを必ず成功させよう。はい、私も全力で頑張ります。ついにこの日が来たな。血の滲むような特訓の成果を見せる時が。天道さん、どうして不満顔なんだ？今日の私の衣装、普段使いできるカジュアルなファッションなんです。ドレスとピンヒールだと勝手に思い込んでいたので、拍子抜けしたというか。せっかく10センチのピンヒールで歩く練習をしたのに結局必要なくて。私の苦労は何だったのか。カジュアルなのは予想外だったが、いい服じゃないか。とても爽やかで似合っている。すごく綺麗だよ。綺麗。ありがとうございます。それに天道さんがしてきた努力は無駄じゃない。モデルとしての技術や心構えは確実に身についている。そうですね、どんな服だろうと私のやることは変わりません。この服にはデザイナーの思いが込められています。その思いを観客に伝えるのがモデルの仕事。この服がショーの主役になるようにランウェイで最高のパフォーマンスをするだけです。マネージャーさん、私の一世一代のウォーキングを見ていてください。お疲れ様です、マネージャーさん。私のウォーキングはどうでしたか？プロのモデルかと思うくらい様になっててすごく良かったよ。お客さんもとても盛り上がっていて、今日のファッションショーは大成功だな。ありがとうございます。実は会場で合同練習の時に一緒だったモデルと会ったんです。彼女は私のウォーキングを見て見違えるほど上手くなったって驚いていました。あなたがどれだけ真剣に取り組んだか一目で分かった。アイドルだからってバカにしてごめんなさいって素直に謝られてしまいました。天道さんの頑張りが認められたんだな。はい、努力した甲斐がありました。ファッションショーも無事に終わってほっとしました。これでマネージャーさんと居残り練習することもなくなると思うと少し寂しい気もしますけど。気を抜くのはまだ早いぞ。この後会場の外で撮影があるんだろ？今日の衣装で撮影の予定です。でも撮影開始までまだ時間がありますから、せっかくなので二人で散歩しませんか？ここは風が気持ちいいですね。体を冷やさないようにな。そうですね、じゃあ私の前に立って縦になってください。マネージャーは風よけじゃないぞ。見てください、横浜の街並みがとても綺麗です。知ってましたか？ここはデートスポットとしても有名な場所なんですよ。え？デート？いえ、
今のは別に深い意味はありませんから、勘違いしないでくださいね。でも、こんな風に二人で散歩するなんて、なんだか不思議な気分です。アイドルとマネージャーが一緒にいるのは別に不思議じゃないと思うが。そうでもありませんよ。バンプロのマネージャーさんは、私と必要以上に親しくしませんでしたから。それが普通だったから、マネージャーさんに初めて会った時は、変な方だなって思ったんです。よその事務所のアイドルまで気にかけるような、おせっかいでお人よしな人だなって。かと思えば、あっという間にサニピと月ストをグランプリ優勝に導くほどのやり手で、移籍する前から、この人が私のマネージャーだったらどんな感じになるだろうって想像したりしたんですよ。実際にマネージャーになってみて、俺は天童さんのお眼鏡にかなったかな。それはどうでしょうね。冗談ですよ。そんなに悲しい顔しないでください。今回もモデルの皆さんとの合同練習を手配したり、夜遅くまで私に付き添ってくれたりして、私のためを思ってここまで献身的に尽くしてくれるマネージャーさんは初めてです。バンプロにいた頃の私はアイドルの頂点を目指して脇目も振らずに走り続けていました。この景色もあの頃の私ならきっと通り過ぎるだけで、立ち止まってみようとは思わなかった。星見プロに来て見方が変わった。はい、バンプロにいた頃は見えていなかったものが、星見プロに来て見えるようになった気がします。一人では気づけなかったこともマネージャーさんと一緒なら気づけるんです。がむしゃらに前に進むことしか考えていなかった私に、たくさんのことを教えてくれた。私はアイドルとしてもっと輝いてみせます。だからこれからも私の支えになってください。私の努力が実を結ぶ瞬間を一番近くで見ていてください。今の天童さんはとてもいい笑顔をしている。俺も彼女のためにもっと頑張らないとな。聞いてますか？よそ見は厳禁ですよ。成長し続ける天童瑠衣から目を離さないでくださいね。